南の島の夜、炎の傍らで踊る人物たちとそれを取り巻く人々。ポスト印象主義の芸術家ゴーガンが1891年に描いたウパウパ。ウパウパは画家が滞在していたタヒチの炎の踊りです。この踊りを左側に描かれた人物たちが踊っています。膝を曲げ、足を開閉する動作を伴う踊りはエロティックな動きが問題とされ、支配者であるフランス人によって禁止されました。しかしゴーガンは先住民の文化に対する自らの理解を明らかにするため、大きく立つ炎の柱と暗闇で踊る3人の人々、恋人たち、見物人たちと共に、あえてこのフランス人が問題視したダンスの身振りを示す2人を表し、タヒチの神秘的な遠い過去を蘇らせようと試みています。